ハーフジャパニーズの子があれなんよね。そう、それは全然わかんない。いろいろやりすぎて、めっちゃ中途半端な仕事してる。はい。本当に来てもらう。I can show you how to do it. Oh, Daddy. Excuse me. 忘れてますね。I didn't know. Finally. Speaking Japanese for 24 hours in the ramen, I wasn't good at it. もう無理。もうほらね、もう無理。ずっと日本語の手出してくて、Are you having fun? Why are you doing this? You pick the mocha? That's your mocha. And you get it. We're having lunch in the bar. No sé, tal vez yo no me da. And if you want to look around, you got it up here. I was like 14 years. Maybe your dad has 14 years. They're just asking if it's where I'm I don't know. Exactly. There's like but I'm not saying, oh, I have something to repeat that. I know it's working with them. How much I haveでもそうか。そういうこと。みんな違うはずなんだね、戦略が。
本人向けにやっているのに英語喋る。これダメやね。テロップつけてもね。なかなか日本人ですかこれ。日本人だし。ハーフですけど、日本人向けに住んでたら全部日本語喋らない。気がついたら靴が合ってないってことがあります。この靴が合ってない。横幅が製品がちょっとこれ狭い。これはもう自分してにやることだ。いや、靴の研究が欲しいのね。言ったら研究をしいわけじゃないけど。そう研究したけど、これ、もう気がついて合ってないっていうか、合ってないです。合ってないんだ。合っていると信じ込みたかった自分がおるわけよ。そのサイズ表記が正しいので。はい。でもサイズ表記正しくても、これ横幅が合ってない。はい、完全に、めっちゃ締め付けられて、押し付けられてる。しょうがない。もう、新しい靴見せるかな。これの色違いと、これのさらにもっといいやつ。あるぐらいユニバランスでね。もちろんこれもっとそういう快適なシュートを手に入れたかったら参考にしてほしいけど、ここにバンスが入ってるけど、これがグレードがない。これがバンスが上がれば上がるほどグレードが高いんですよ。今まで僕はもう500バンド台ぐらいまで履いたことがないけど、これ800バンド履いたらこれめっちゃいいやよ。なるほど。もう全然違うぐらい。全然違う。で、今回、もうこれ1万円ちょっとぐらいです。今回さらに1万6000円ぐらいだったんです。1800バン台のやつ買ったよ。これでちょっといろんな方にね、こういう、これでこんな感じですよって言ってあげれるか、ということです。ニューバランスがいいんですね。安田先生のニューバランスって足の矯正靴っていうところから入ってる。そうそもそも足が悪かった人用に作っちゅうってやつだから、長さと幅を全サイズに結構取り入れちゅうから、サイズ表記全部してる。25.5の何いいとか。選べるだけサイズが選べる。他のやつは書いてなかったりするよ。そもそも。書いてないってやばい。何やわからん。で、あとは、パンツの部分で、こう曲げる、この指が曲がるところで曲がろうとしてる。指の部分で他の部分曲がってない。そうならんけど、要はこれから曲がりかかっていく。真ん中から曲がるとか、そんなの全然ダメ。そのところで足が曲がらん。そういうことです。フィリピン、シールとか結構おるよ。もうみんなでも、みんな向こうからこっちに発信するとみんな同じでさ、みんなマラテが上がりに。いわゆる KTV がみんなさ、あっちへ KTV で LA から飛んだってるし、レコードしますね。
僕見てしまうけど、KTV のエレベーターがそんなに低かって言われたら別にそんなに高いんやけど。今日だいぶ苦しまったな。これが合ってるんよ、足に合ってる靴を見つけてしまった。ストレートの太さ。多分マラテを歩いてるのがあるね。マラテウォークっていうのがある。なんか見たいコンテンツある。でもなんもなかったから、あそこ行っちゃうけど。はい。そうそう。いいですか？いつものとこで。SM でロビンソンに行っちゃいます。翔平は2回ぐらいしか行ってない。はい、ロビンソン、この人いろんなとこ歩いてるな。ちょっととりあえず20分ぐらいはロビンソンの中を歩きましょうか。はい。とにかくこの靴が足に落ちるよ、めちゃくちゃ落ちるよ。指先はフリーな中心に。はい、もうかかとはこうバシッと止まっちゃうし、はい、めちゃくちゃ履きやすいよ。それがベストフィットだということを発見したんですね。そう、ベストフィットが分かったら、今までのこれはもうめちゃくちゃの履いとったなって。これはね、ダメでしょと思って。足に合ってないと思って。で、しょうがなしに、本当、またこれの色違いと、もう一段階グレードが高いやつと、学習のために色々含めて買いました。しょうがない。新しい靴買ったら。今日。あれを、そうですね、誕生日、あれもらう。横当たっていたからです。いや、今のところないですね、それは。このポイントで広げるっていうのが大事。そうなんですね。輪っかがついてて、ボールがついてて、そこでこうギュッとこう、現地でこう、そこのこう、ね、親指の横とかさ、小指のところとかさ、当たるやんか。そこだけ広げるっていう道具があるやん。面白いですね。
ジャパニーズシーチャンネルも徐々に登録者増えてますね。300何人になってます。いや、そうなんだけど、でも今見たら、そうじゃない。今見たら390件、ここからね、もう399だ。行ってないね。まだ行ってないみたいなね。ちょっと世の中まだ行ってないです。開けて多分、すぐ行くんだと思う。もうちょっと。もう参加型のコンテンツにしようや。リクエスト結構来るわよ。ああ、それはいいですね。そのだいぶ。そう。で、そのリクエスト来た人のコメントを切り抜いて、動画の中に貼って、ああ、それでめっちゃ嬉しい。そう。で、あ、なんとかさんありがとうねって言って、っていう、もう、その人にありがとうって何も言って、それは嬉しいです。で、特に、まあ、テレビでめっちゃ参加してくれるき、もうすごい、まあ、ギャンギャン見てくれるんじゃないかと思って。まあ、いわゆる、なんかラジオ番組の YouTuber みたいな。おはようございます。おはようございます。はい、今日もよろしくお願いします。まあ、ついに非構想の人が来る。はい、非構想の人が。あ、非構想で困ってるって言ってダイレクトで。あ、聞きました。聞いてる。ここでまたコンテンツが、しかも2人連続なの。ここでまた2つ素材が取れる。そうですね。より非構想の人が来てくれるの。あ、こうやってくれるんだみたいな。まあ、本当ね、あれは、彫刻をやってるような感じですね。彫刻を。彫刻のあんな好きそうだ。そう。ああいう形を整えていく。形を使っていくだけにね。面白い。なんでしょうね。むちゃくちゃになったら、きれいにしていく。
ゲストのクズに出会った方がいいよ。そんなに辛くない。これははい。結構ぴったりの気がしますけど。これはすごい。まあ、けどコンディションによるとね、紹介がとても硬い足合い。硬いだろうと予測される。でさ、これ見て、コメントとか、おお、めっちゃ来てます。めっちゃ来るよ。これしかもコメント出したね。めっちゃちゃんと、すごいですね。もうめっちゃちゃんと書いてたし、そうなのよ。継承が生まれてますね。そう。双方向のこうメディアになりつつあるわけですよ。素晴らしい。まあ、これは、やってるようでやってなかった。めっちゃ急激にチャンネル登録者を伸ばした。よし、ザ・ジャパニーズ、もうやめちゃったけど、彼らも、まあ、要は、コンテンツの中では、リクエストを取り入れてたんだけど、誰っていう決めて、具体的に名前とか言ってない。リクエストが多かっただけしか言ってない。その一個の違いが結構期待感を高めるんじゃないかな。高めますね。もしかして私の名前が読まれるかもしれないという。それはちょっと、あそこで気がする。じじならぬライブバンドのやつ。はい。多分なんかこうね、いわゆるこう、チップやったら、ハッピーバースデーとかですね。はい。あ、なんとか、日本からですね、なんとかさんですね、ハッピーバースデーとかってコメントを読む。そうか、彼が言った人やけど、それは嬉しいし、ファンからしたらね。
フィリピン向けにやりを見つけたよって。他に。フィリピン向けにやってる日本人ね。感じ。見つけたけど、すんげえ棒とかでさ、ちょっとあの会見やったらいきなりチャンネル登録のやつはすぐには促せることはできんやろな。ああ。ほんと、絵に描いてある棒とかでさ、絵に描いてあるのよ。ああ、棒とこって感じ。英語のレベルは、英語のレベルを表現すると、僕が表現すると、サムっていう感じだね。サムっていうのは、もうイングリッシュの話すレベルの、一番下のレベル。イエスとノー以外をかろうじて言えるかなみたいな。ちょっとなかなか難しいなと思って感じたし、もうちょっとなんかしないと。コミュニケーションが好きな人たちなのでね、コミュニケーションできるツールがないとですね。マニラ48があるね。ああ、そうなんですね。そういえばどっかで見たなと思って、記事っていうか、ジャカルタ48もあるけど、ああ。なんか全然チェックしてなかったなと思って。どんな感じだよね。フィリピンの方の、フィリピン人の普通の子を集めたら、親近感がない子ばっかりになると思うけどね。けど、あのコンセプトだったら美人の子を入れるって感じじゃないよね。そうですね。美人の子になったらね、もう本当、いわゆるハーフ系の美人の子がいっぱいおるんで、ちょっとちゃうんよね。AKB 的なあの感じとはね。
か止まるな。なるほど。間違いなく終わったかもしかして。いやいや、違うな。サムシングウェットロングやな。違うロビンソン。違う人が取ったロビンソンにしようか。あれ困るね、これ。お、いった。翔平がこれ言ったな、結局。めちゃくちゃ激酔いの時の、激酔いの時だけか。いや、もっとありますよ。あ、何回 ?3 回だ。3回か4回ぐらい。激酔いじゃない。朝行ったらね。朝行って前でタコを食べたら、ね、スーパーの前で、ロビンソンの前で、そうです。売りたくなるところ。もう一つは、激酔いで、スターバックスでコーヒー飲みながら時間を潰した。はい。あと、ちょっと下痢みたいな。いや、白熱ちょっと。最後の言ってそうです、最後のやつ。なんかフルーツ買ったよ。はい。その3回ね。で、その前、一番最初にミルクフィッシュかなんかを買って食べたら一番最初ですね。でもあれは激酔いした時の時ですね。激酔いした人の時は早い時間。そう。初日で。で、というか1日しかおらなかったね。初日か。1日、1泊2日。1泊だけ。1泊だけ。多分な。何時にフィールドお昼ぐらいじゃないですかね。いや、めちゃめちゃ早いみたいな。花火めちゃめちゃ早いやつ。13時半にマニラに入るやつは。そのスクエア。それ、岡山空港7時にフライトするやつ。いや、でもその時は JAL で行ってるんですよ。雪で染まって。あれか。分かった分かった。じゃあ、そうか。だから本当はだから2日おる予定やったけど、1日しか1日になったんです。1日にならざるを得ない。その時はだから、そこのカフェに行ってないよね。行けるわけないよね。行きました。あれなんちゃうでもその時とロビンソンの裏で翔平がタコ食べたらどっか記憶がおかしくない。だってあの時は翔平が寝過ごして、お前もうフライトがやばいね。てかチェックアウトせないんで。豆腐食べた時はその後です。また別の時。そう。別の日だけ激酔いじゃなかった。激酔いじゃなかったです。ただ普通に食ったもんね。あれ、いつのタイミングやかな。全然思い出せない。僕から激酔いした時は、激酔い福原さんと合流した回です。あの回。で、豆腐食べたのは、また違う回で、セブ会が。高子先生とかが来た回か、藤田先生が来た回、どっちかです。確か
で、あそこでディレイしたのは宮内先生。リレーしたのは、あ桑野さんと一緒にいたね。あそこ、成田空港成田空港ですか。成田空港で泊まったの。全然思い出せない。心臓とか細くて、足質が悪いな。車にね、
リアクション見てるとみんなそっちでさ、そんなに面白いかな。そんなに面白いんかなと思いますね。うん、でも面白いんでしょうね。面白いんでしょうね。でもみんなフィリピンの方、なんていうの、サブスクライブしたことまで宣言してくれる。ニューサブスクライバーだぜ。コメント欄に書いてくれるの結構いっぱいあるんだけど。すごいよね。めっちゃ嬉しい。なんか。今日さ、YouTube でさ、ルローニケンシンがさ、はい。多分フィリピンでもやったらよね。はで、何だったっけ、ルローニケンシンやったでしょ。佐藤健君とかが、多分あれは、モールオブアジアとかやと思うんだけど、そこで、実際に行って、ファンと交流をしてきたんだけど、はい、もうね、フィリピンだし、すごい。僕もこんなんだったら、こんなになれたとしたら楽しいだろうなと。まあちょっと怖いというのもあるかもしれんけどね。ちょっと怖いというのもあるかもしれない感じ。すごい潜りたがってくる感じ。うん、もうボディーガードがもう何十人もらうとちょっと怖い。かもしれん。7年前。映画が公開された時期。どう？すごい。これ。すごい。これ。すごいですね。これすごいね。やっぱさ、モールオブアジアいい。すげえ。これすごいでしょ。すごくないこれ。すごいですね。びっくりするよね。日本でもこんなに、日本で作れるかもしれない。こんなに今。フィリピンに人気がこんな感じになるってことでしょ。ちょっと好きなコンテンツタイプがない。俳優佐藤健が挑んだ映画「るろうに剣心」の超絶アクション。そのネクスト島さんや。Can only walk down there. Yeah, just gonna walk off our house and then go along the road. Oh. When it's high alert time, you can walk along the system. Yeah.いいね。島さんの島さん。気も可愛いからですよね。
この人はもうまさに絶対にフィリピン系 YouTuber のチェックインまだできないので、絶対走りのところ来世、第一人生でも更新してるんですか？更新しだからいけてないっていうもうストップがもうギリギリだいや今もうちょっと次すぐには行かない可能性があるっていうかねいやこんな状況になって治安とかも全然わからんしああ、綺麗なの？そうで行き行きね。その大勢いる国というのですが、何もない国はコンクリートオイル空港です。空港に皆さんです。ますます手にかまる自分がこう。いいですね、さあれ、僕はどういう理由で何のライブをやるかライブの理由なんてないのか。今日はビッグデーなので、今日は今日と言いますけど、明日は土曜日なので、今日です。いや、サブスクライバーかけたら、ライブがいいんや。からは見つかりませんでした。ライブでなんか、雑談。雑談だね。ライブで、あれね、結構、尻尾を出してくれるね。意外とすごい。意外といい金額がすごい。いい金額になる可能性があります。けど、もし10万人とかサブスクライバーだったら、いい金額になる可能性が高い。100人でも一時期あったりしましたね。ライブやり直した。100人が100ペソくれたら。これがこっちの周りにもいる。はい、お疲れ様です。わかりました。旅の疲れを癒す。100人が100発くれたら1万ペソ。はい。2万人が。私は年2、3回こんな旅をしています。仕事はまだ現役ですが、そのような習慣があるからこそ、100ペソって結構現実的やね。でも100ペソって100人とか、ありえそうだよ。ありえますね。向こうの価格のあれからしてね。10万人ぐらいおれ。すごい。3日に1回ぐらいライブ、2日に1回ぐらいライブやる。ちゃんと送るという文化がある。文化絶対あると思う。あります。だって、GG バイブスのあれでも、スーパーチャット、お金送ってる。で、まあ、チップという文化がもともとあるやん。そうですね。そうなの。だから、日本よりも絶対やりやすい。100ペソぐらい。でも唯一、行くところはまだたくさんあります。
もうね、旅を楽しく過ごす終わるんです。つまらない国一台です。この国ではいろいろな本人次第。柴さん、バスとか不思議。言い方を間違えてしまう。本当に旅を悲しい。そういえば、メルマガを先出した。動画まだ出してない。まだ出してない。あれ、違うタイミングで出した方がいい。こ内容は同じだとして2回分に分ければ。そう。2回告知できる。きついろだと同じ、こう、まあ、今なるべく頻度を定期的に改善したいんですよ。一つのコンテンツ作るのも、まあ時間かかるわけです。あとあの中にはさ、詳細は概要欄からご覧ください。いいまあ、その辺も含めて。はいはい。うん。リンクをそう、貼っとか。貼った感じですね。なんか普通だから、編集でほら、ホームページが何かって言って、っていうのを入れ込んだりするから、編集なしで、話し始めて、ホームページの告知して、で、コンテンツに入って、最後にまたホームページの告知するっていう、一人で編集なしになるように。なんかちょっと、あと、光がやりいうテクニックもなんとなくちょっとなんか、あれも取り入れてながら、そうなんですか。一個目は取り入れながらやったね。ちょっとこの間の忘れちゃうけど。めっちゃおもろいだって、あのキーワードって大事なんやなって思うけど、はい。もう光がよ、毎回やけど、今この緊急で取りますけど、緊急絶対取るわけないやん、話やから。計画して取るしかないのにさ。でもさ、緊急で取ってますって理由とか全然言わないけど、で理由ないけど、けどそれでちょっと注意が向くんよ。なんだ。そう、なんだ。緊急取るわけねえじゃん、動画なんて。あんな有名 YouTuber は。あれ、また止まった。コネクション。キック置いて取る天狗がかぶっていう。キックポンとかかぶってますから。そうですか。はい。今日は最高ですよ。これどうしたっていう感じでね。
ビーチから上がり、お腹も空いちゃってね。やはり、蜂に疲れた。人間疲れると、ここにここに。今から入ってね、約30分ぐらいで夏に出ます。夏に出たら、まずお腹が空いているので、何か食べます。はい。ワールドワールドの街、マクドナルドに入って、各企業をちょっと思います。今日、ワールドワールドの街ってね、どこなんやろうね。どこなんでしょうね。ビーチから30分っていう、多分内陸の方に行くんやったね。そうでしょうね。ビーチの辺のあれではない。ないんでしょうね。少しずつことに、深くします。今日は朝が早かったので、とても疲れています。食べた後は、マニラ行きの、フェリーのチケットを旅行代金へ入ります。I want to a ticket somewhere, Manila. Yeah. Where? Sunday. What time? Any particular cheap would be cheap. Cheap. Really? October 14. Sunday. Yeah. October 4. Afternoon is. I tried. I will try the morning flight. Morning flight is here. Morning. Sunday. Sunday. What time? やったよね、これ。5? Morning 5? 5きついな。I think, yeah.
5時にもう終わる頃が5時だ。間に合わんで。超早い。何時 ?2 時いや、2時。いや4時間ぐらいかかってる。余裕持ったら1時みたいなね。1時って交通機関がない。タクシーがない。Monday after flight or morning. Monday. That was 7:40 7:40 morning. a.m. to 6:35 we get the last 345 50 kilos baggage. 50 kilos. We will take 95 for the ticket and the baggage. 右側はね、これね、しみ取りはちょっといかんかったかなって感じ。ちょっとパワーが足らなかったな。ああ、まだか表面が剥げるまでいかない。ただ余計にシミが強くなったんだよ。こっちはね、剥がれたけど、火に当ててなんかちょっと黒くなったり、もう一回やってみようかと気持ちでは。いや、だいぶしばらくの間、日よけをしとかんとかん。What? Right on the wall. Banana. そのもうね。No good. No. Yeah.
もう全然。おい、出ない。うん。食べるもん買わないと。バナナ、きれいなのないかもしれない。で、あれ、こっち食料品じゃないよ、これ。違う。な。10月でクリスマスソングか。で、これね。あんまりない、もう食べるもんは外だ、違うとか。食べるもんないから、そうだ、僕か。元気